くしゃみの雑学。くしゃみってさ、実は誰かが噂してるって言われてるんだよね。1回出たら悪口言われてる、2回なら笑いのネタ、3回なら誰かに惚れられてるっていうジンクスがあるんだ。くしゃみの時、唾が200万粒も飛ぶって知ってた？しかも、その初速は時速 300km 以上。新幹線並みのスピードで飛び散るから、風邪ひいてたらマスク必須だよね。昔の人は、くしゃみすると魂が抜けるって信じてたんだって。それで、くさめって呪文を唱えてたらしいよ。今ではあんまり聞かないけど、面白いよね。